格ゲーにはオフライン対面での戦いでしか得られない栄養素ってやっぱりあるのでしょうか。いやー、これは深い話きましたね。深い話きましたね。まあ基本的にはあるなと私はすごい思ってはいます。正直オフラインかつ対面でしか得られない栄養素はやっぱあるなとさすがに思いますが、どっちかっていうとそのなんだろうね、そのオフラインの方が摂取しやすいんですよね。過剰摂取になるオフラインだと。例えばオンラインでもそのね、最近はやっぱロールバックとかも対応してるしラグが少ないからその快適に遊べるじゃない。でディスコードとかボイチャとか、まあそれこそ、カメラウェブカメラとか使えば結構相手の顔とか見えたりするしチャットしながらできるわけじゃん。でなるんで、まあある程度はやっぱり摂取できるんだけど、オフラインで格ゲーを対戦してる時のそのなんだろうな感覚っていうのはね、やっぱ全然違いますね。その対戦してる時に隣のプレイヤーのやっぱ息遣いっていうとちょっとなんかいやらしいですね。なんていうの、こう感情が揺れ動いてる様っていうのがまあ伝わってくるわけじゃん。なんかあの置き攻めで崩した時とかにカーみたいな感じになってるのとかこう目に視界に入るわけよ。とかもちろんそうだし、そのそうじゃなくても相手がやってくるのに対してこっちが対策をしてやったら、対策をしたら向こうもやるじゃねえかみたいな感じになったりするわけよ。っていうこうあうんの呼吸じゃないけどさ、まあコミュニケーションが図られるわけね。っていうのはさすがにねオンラインだとね発生しないんですよね。でまああれだよな、そのいつか実ればとかさ有名なセリフあるじゃん。やっぱりね、対戦するだけだったらコンピューター倒してればいいわけだし、やっぱ生きてる人間めちゃくちゃにしたいなって思うわけじゃん。あれはねやっぱオフライン特有の感覚なんですよね。オフラインで対戦して負けた相手が顔を歪めてるのを見てすごい興奮するわけ。いやちょっとごめん、あの表現が良くないね。もうちょっと綺麗な話をしようか。綺麗な話をすると、その例えば俺が最近オフラインで格ゲーやる、その仕事以外でね、仕事以外でオフラインで対戦ゲームをやるっていうと、まあベンジェンス白鳥とスマブラをやるのが多分一番多くて、まあもちろん仕事の、あのメルブラもやるんだけど、メルブラじゃない時とかにまあスマブラやるのね。でオフラインでずっとやってるんで、同じ組み合わせでさすがに駆け引きとかがめちゃくちゃになってきちゃってるんですよ。例えばこの試合初めて打ったジョーカーの DA なのに2回ジャスが取られて振り向けウエスまで撃墜されましたとか、そのなんだろう、あまりにも対戦経験が多すぎて復帰阻止のルートとかの読み方がなんかめちゃくちゃになってたりとか、まあ、っていうのが結構あって、要するに同じ組み合わせでずっと対戦している、かつオフラインでやってるとその画面に映っていない情報もいろいろ手に入るんだよね。例えば食らってる最中になんかレバーガチャガチャやってますとか、そのなんだろうな、たまたまボタンを押した瞬間にこう、あごめんごめん、ちょっと分かりにくい、例えばコンボゲーとかで密着で小足当ててコンボに行きました、で画面上は単純に小足が当たって終わってるんだけど、オフラインで対戦するとこっちが小足振った瞬間に相手のアケコンの音も聞こえたってことって結構あるのね。こっちがボタンパンって押してコンボに行きましたけど、相手もほぼほぼ同じタイミングでなんかボタンをガチャガチャってやってたっていう情報が入るのよ。ってなると多分同時に暴れたか入れっぱしたかバクステグラじゃなくてなんか何らかのグラップ入力したなとかっていう情報が入ってきて、多分こういうディフェンスやってんだろうな、だけどうまくいかなかったんだろうなっていうバックグラウンドがねすげえ伝わってくるんですよ。オフライン対戦ってなんだろう、特に上位陣の対戦とかだと多分そういうのっていっぱいあると思うんですけど、あんまりにもそれが直結しすぎるから、あの隣で対戦ちょっとやるのやめてちょっと離れてやろうぜっていう人ももちろんいるぐらいにはそのいろいろな栄養素が、ね、出てしまうんですよね。
あ、そうそうそう、だからそのディスコードで仲のいい友達となんかこう罵り合うというか、やりながら対戦するぐらいのが一番楽しいし、そのさらに先にその駆け引きのそのなんだろう、上達にその必要な情報がもうちょっと得られるんだよな。オンラインで対戦してると画面上の画面に表示されてる以上のものって手に入らないんだけど、オフラインだと画面には反映されなかったけど操作しようとしていたプレイヤーの動きが入るから、それでね結構わかるんですよ。そうそうそう、なんかバチバチバチって音が聞こえたら多分リバサなんか出そうとしてたんだなみたいなのがわかるわけで、わかるとあーはいはいはいみたいになるし、まあ、もうちょっとなってくるとオフラインはラグくない上にコマンド入力をするときにやっぱ体が動くわけよ。前捨て DA とかね、まあ、DA っていうかスマブラになっちゃうけど、前ダッシュテイクダッシュジャンプ C って入力するときにこの指だけピクって動く人ももちろんいるんだけど、体がちょっと動いちゃうんだよね大抵。なんで画面に反映されるよりも気配がね早いんですよオフラインの方が。だから反応もしやすいし読み合いもやりやすいしってなるんだよね。でなるからそれはね、感覚としてはすごい楽しいし気持ちいいってなりがちです。はい、そういう感じで、まあ、基本的にはねオフライン対面で得られる栄養素はかなりあるが、ディスコードを使ったりボイチャーとか使ったりすれば結構緩和はできるし、っていうかその接種もできるけど、まあもしやったことないんだったらオフラインのイベントとかで、イベントじゃなくてもいいな、友達と対戦するみたいなのを結構やっていくと本当は面白いんじゃないかなって個人的には思ったりはしますね。はい、まあそういう感じで、なんか回答になっていたら幸いです。お便りいただきありがとうございます。